こんにちは。エフランク登山家の浜です。今回は稜線山に登ってきました。最初に地図で説明します。東京駅から新幹線に乗って、ぐーっと来て、米原駅まで来ます。ここから JR 東海道本線に乗って、ぐーっと来て、関ヶ原駅まで来ます。で、この関ヶ原の街をね、いろいろ見学しました。で、また関ヶ原駅から JR 東海道本線に乗って、ぐーっと来て、鮫ヶ井駅まで来ます。で、すぐ近くにあるゲストハウスイザメ庵に宿泊しました。で、翌朝、鮫ヶ井駅からタクシーに乗って、ぐーっと来て、マス養殖場まで来ます。ここから登山開始です。ぐーっと登って、稜線山に登りました。で、下山するときはこっちに下山しました。ぐーっと来て、柏原駅まで下山しました。で、ここから JR 東海道本線に乗って、ぐーっと来て、米原駅まで来ます。で、ここから新幹線に乗って、ぐーっと来て、東京駅に帰りました。これが今回持っていく装備です。まず、こちらから。これは40リットル防水リュック。ストック、スマホスタンド、充電ケーブル、バッテリー、ヘッドライト、ソニーアクションカム、足がつらない薬、バファリン、割り箸、ガーゼ、テープ、包帯、ウェットティッシュ、ティッシュ、汗拭きシート、サングラス、消毒薬、絆創膏、プロテインチョコバー、紐、歯ブラシ、歯磨き粉、ヒゲ剃り、F 登山帯タオル、ポンタ、タオル、帽子、手袋、テムレス、アイゼン。これが今回持っていく装備です。いらっしゃいませ。5万円あれば大丈夫かな。おはようございます。今朝の6時です。東京駅前に来ています。だいぶ日が昇るのが早くなってきましたね。朝6時でも明るくなってきました。今回はね、稜線山に登りに行きます。前からね登りに行きたいと思ってたんで楽しみですね。これから新幹線に乗って米原駅に行きます。今日も明日もね、快晴の天気なんで楽しみです。ではね、新幹線の切符を買いに行きます。窓が満席か。ここか。はい。乗車券の区間をお選びください。さあ、新風船。関ヶ原までね。
6時21分、初の光に乗ります。今8時43分です。米原駅に到着しました。久しぶりの米原駅で懐かしいですね。ここからね、東海道本線に乗り換えて、関ヶ原に行きます。9時18分発大垣行きのね、電車に乗ります。ね、これですね。9時44分です。関ヶ原駅に到着しました。いや、今日は天気がいいですね。いや、気持ちいいです。あっちの方にね、関ヶ原記念館あるんで見に行ってみたいと思います。関ヶ原古戦場記念館に到着しました。すごい新しくて立派な建物ですね。あそこの5階が展望室になってて、こう関ヶ原がね、こう一望できるんですよね。見てみたいですね。だけど残念なことに、今日の月曜日は休館日だそうです。あ、失敗した。残念。隣のね、学習館も月曜日がね、休館日みたいですね。月曜が休館だったか、しょうがない。まあ、仕方ないんでね、他の歴史のある場所をね、見に行きたいと思います。徳川家康最後陣地にやってきました。そこ記念館なんで、記念館のすぐ隣ですね。関ヶ原古戦場、徳川家康最後陣地、昭和12年3月建設。将棋は関ヶ原の戦いに大勝した、ここでね、論功行賞やったんですね。将棋は徳川家康なんとかかんとか、読めない。明治39年8月建設。我軍
関ヶ原村かな、不破軍だった昔この辺、城は何も書いてないね、何も書いてないか。いやすごいね、ではこれからね、今度石田三成さんの陣地見に行きたいと思います。関ヶ原古戦場決戦地に到着しました。あっちの方に見えるのが石田三成の陣地ですね。でここで戦ったわけですね。決戦地、関ヶ原の戦い決戦地、西軍は総兵力で東軍を待ってたか。まあ、ここですね、現在地もう目の前ですね、石田三成、すごい音声ガイド、音声ガイドのところがあるんだ。周りは田んぼですね。あっちは稜線山が見える。景色がいいですね。じゃあ石田三成の陣地にね行きます。島左近陣地に到着しました。島左近は自分の将に過ぎたるものが2つあり、島の左近と沢山の城、まあ、有名ですよね。関ヶ原合戦の荒まし、そっちに石田三成さんの陣地がねあります。馬防柵がねすごいですね。これでね馬を防いでたんですね。ここが石田三成陣跡ですね。笹尾山は北国街道を抑える位置にあり、防御にねできてるんですね。じゃあ上の方にね登ってみましょう。笹尾山登山ですね。笹尾山山頂に到着しました。誰もいないですね。私だけです。ここはベンチとかあってね、休憩できますね。景色はね、素晴らしいです。関ヶ原が一望できますね。関ヶ原古戦場石田三成陣地、昭和12年3月建設って書いてる。すごい。じゃあ何だろう、これちょっと読みづらいですね。明治39年8月って書いてるな。笹尾山石田三成陣所古城、古城か、なるほど。眺めがいいですね。そこ記念館がねちょっと見えますね。
記念館。あそこが記念館の横がね、徳川家康の最後陣地。すごいね、多いね徳川軍は。古戦場史跡一図。こっちの方にね、毛利桃配り山か、あっちか、あっちの山にね、毛利が、ね、いたんですね。動かなかったけど。こっちは島津か。島津あの辺か。松尾山のね、小早川秀樹、ここにいたのか。この辺か、松尾山、あそこからね、降りれば、ね、徳川にね、勝てたかもしれないですね。ボタンを押すと合戦の、お、すごい。時は慶長5年9月15日、ここ関ヶ原において天下分け目の決戦が行われました。これからね、島津義弘陣地跡見に行ってみようと思います。天下取りを企てんとする東軍の総大将、これ一回さっきも聞いたんだけど5分ぐらい喋ってますね。結構良かったです。高岡地山より7万4000余りの軍勢を従え、じゃあ島津義弘陣地に行ってみます。島津義弘陣跡に到着しました。島津義弘対1500余りはって、1500だったんですね。ここですね、義弘。ここから徳川家康のね、横をこうすり抜けていったんですね。敵中突破してた、すごいですね。島津の旗がすごい。まず義弘陣跡、ね、名前がいろいろ書かれてますね。明治39年8月かな、建設。小池島津義弘陣跡かな。すごい。島津義弘陣跡かな。すごい。来てよかった。ここからね、帰ったんだね、無事にね。じゃあこれからどっかどうしようかな、ブラブラしたいと思います。チェックインがね16時なんでね、ちょっと時間潰したいと思います。今12時20分です。関ヶ原駅に到着しました。また電車乗ってね、鮫ヶ井駅の方にね戻ります。12時20分なんで、12時25分。
今12時40分です。鮫貝駅に到着しました。あれは稜線山かな。あれ白いですね。伊吹山すごいですね。登ってみたいですね。またま16時です。鮫貝駅前です。ずっとね駅のベンチで休憩してました。これから宿に向かいます。現在地ここですね。鮫貝駅ここぐーっと行って中山道をね通ってぐーっとこの辺ですね。この辺に今日泊まるイラメアンがねあります。鮫貝宿です。61番目のね、宿みたいですね。宿にね向かいます。ひさめ橋、ね、中山道鮫貝宿。水がすごい綺麗。綺麗な水だ。古い町並みはねこう残ってていいですね。昔の宿場町。地蔵川なんだ。地蔵川すごいね。水が綺麗だ。今16時10分です。イザメアンに到着しました。築200年のね古民家を、リフォームして、ゲストハウスにねしたそうです。いいですね。こういう歴史のあるね建物に泊まれて。前はね綺麗な川が流れてます。すごい綺麗。目の前は資料館ですね。資料館。今日は休み。ではねチェックインします。今日泊まる部屋はここですね。目鼻物まあ、すごいなかなかエアコンもあるね。お照明がついた。天井が高いね。椅子もあるしね。景色もいいですね。素晴らしい。じゃあのんびりします。外を散歩しに来ました。中山道鮫貝宿。こんな感じのね、宿場町ですね。鮫貝地区。こっちの山があるね。ちょっと読めないけど、岩国、なんとか岩国さん。なるほど。日がね、暮れてきました。伊吹さんが。夕日に赤く染まってますね。いや、いいですね。こういう古いね建物が並んでる街並み。一応意外おいしそうな冷たい列車ですね。柴田勝家あと、豊臣が戦った時に、そうですね、七本槍。そうですね、その七本槍から名前取ってきたやつです。あ、怖いですか。あ、はい、ありがとうございます。釣ってきたんですね。あ、はい。すごいですね。魚釣りが大好きで。美味しそう。
美味しいお酒ですね、うん、いただきます、ね、うん、美味しいですね、美味しいですね、すごいです、うん、きんぴらも美味しいです、あ、ごま、ごまです、うん、あ、はい、ごま油、美味しい、うん、ちょうどお酒に合う、そうですね、合いますね、美味しいです。ありがとうございます。雪山登られるなんて、だいぶ登山好きなんですね。そうですね。夏も冬もね。冬は少ないですけど、回数少ないですけど。はい、この前赤岳登りに行って、あと御在所岳登って。ああ。先週は御在所岳ね。御在所はロープウェイあるから結構。そう、ロープウェイ、まあ下から登りましたけどね。あ、下から。中道に登って。結構まだ上の方は雪が残ってましたね。ああ、そしたらサメガイ来るのは初めてですか。こっちは、あ、サメガイは初めて、サメガイで降りたのは初めてですね。伊吹山登った時は、あっちは、あっちの一つ先の駅ですね、はいはい、あっちの方の駅で降りてます。あ、サメガイはあのニジマスの養殖が盛んな場所です、ね、ああ、そうなん、あ、そう、ありますね、登山道の近くに。これがそのニジマスの。あ、ニジマスなんですか。はい。すごい綺麗なニジマスですね。美味しそうなニジマス。よろしくですね。いきますかね。あ、歯応えがあって美味しいですね。あ、はい、まだ死後硬直の途中なので、はい、いや新鮮な証拠です、ね、新鮮ですね、すごい弾力があって美味しい。これが明日になるともう普通にくちゃくにゃくにゃな、あ、ふにゃふにゃふにゃになってしまう。ここは結構登山の人とか泊まりますか？あ、そうですね、結構多いですよ。あの稜線もそうですし、伊吹山も泊まられる方も、ね、この辺は本当宿が少ないんでね、あの助かりますね。ああ、前原駅の方がある、東急インとかあるんですけどね、こっちの方は、ね、駅に、ここは一番多分駅にね、かなり近くて便利ですよね。すごい200年ぐらいの家をね、こうリフォームしたんですよね。あ、はい。すごいですね。200年はちょっと言い過ぎかもしれないですけど、まあ150年以上の時代になってる。普通の民家だった、民家だったんですか、ここは。何か商売やられていたと思います。あ、商売やったんですか。作りが明らかにちょっと一般の家と。宿場町ですからね。そうですね。それが、なんかやってたんでしょうね。大黒柱が後ろは2本あるんで、結構、まあ、お金持ちの人の家か、でも作りがちょっとあれなんで、多分、宿をやられてたんです。あ、宿ね。あ、すみません、お酒追加でいいですかね。あ、はい、早いですね。はい、長浜 IPA と、はい、あと梅酒のロックください。あ、はい、ありがとうございます。お酒が強いんですね。そうですね。結構強いって言われますね。そんな2種類いっぺんに頼まれる方初めて。あ、初めて。なんかこう、2種類に一緒に頼むのは店員さんの手間を取らさせずに一個ずつ頼むよりも、ね、一遍に頼んだ方が、はい、どうぞ。あ、ありがとうございます。います。あ、美味しい。
はい、はい、次が、はい、これも琵琶湖で取れたワカサギの南蛮漬けとサラダ、南蛮漬け美味しそうですね。そのワカサギも僕が取ってきた。あ、そうですか。あ、今なんかワカサギってなんか釣るのすごい難しいって言いますけど、あ、そんなことない。あ、そんなことないですか。ワカサギはタモで作れますから、ね、あ、めちゃくちゃいるんですよ琵琶湖に。あ、めちゃくちゃいますか。大種なので、はい、いらないです。あ、いらないですか。はい、取り放題。取り放題。あ、ありがとうございます。はい。あ、ありがとうございます。ちょっとあの味が濃いかもしれない。はい。かぼちゃをちょっと近所の方からいただいたので。あ、美味しそうなかぼちゃですね。ちょっと煮詰めすぎちゃって、はい、辛いかもしれない。いただきます。いつもあのそれ出さないんですけど。あ、美味しいですね。あ、美味しいですか。ちょうどいい味で。あ、まあ、お酒飲みにはちょうどいいかもしれない。そうですね。あ、日本酒に良さそうですね、これ。あ、そうですね。うん。ありがとうございます。あ、はい、早いですね。いや、早いですね。いや、美味しいお酒なんで、ね、ちょっと、料理も美味しくて、ちょっと早く。びっくりするぐらい早いですね。ただ、お酒いいですか。あ、はい。銀座のスズメというのをロックと、はい。あと、このサントリー角瓶ロックで、はい、お願いします。すいません、こちらが銀座のスズメですね。ロックでよかったら。あ、ロックで大丈夫ですね。ありがとうございます。焼酎ロック、ロックってすごいですね。あ、そうですか。だってみんな何割で、お湯割りとかですか。大体水割り。あ、水ですか。水割り。焼酎は飲みやすいですね。あ、そうですね。うん、あのお酒が実は全く飲めなかった。あ、まあ、飲まない方がいいですね。大切ですからね。ありがとうございます。こういうの。美味しいですね。琵琶湖では釣り放題で。あ、釣りはいいですね、釣り放題。うまい。夏に大量に釣っといて、冷凍しておいて、うん。全部食べられますね。もう骨も全然柔らかいので。あ、冬はそんな取れないですかね。冬は全く取れないです。取れないです。あ、秋で死んじゃう魚なので。短いですね、じゃあ。そうですね、1年しか生きないので、ね。夏にとって冷凍保存。はい、うん、今の時期はあの南蛮漬けで出したワカサギが取れます、ね。あ、ワカサギなんですね。はい。一年中いろんな魚が取れて、いいですね、琵琶湖は。ジマスのバラ汁、美味しそう。ご飯。梅酒。そだわり。あ、うまい。白菜の甘い出汁が出てるね。うん。うまい。白菜が甘い。
まあ、つけてるんですね。あ、いいですね、ゆず茶。すごい。じゃあいただきます。ゆず茶。あ、そういいゆずのいい香りが。はい、食後に口の中さ。ああ、いいですね。これ食後にいいですね。ああ、さっぱりする。ゆず茶。さっぱりします。甘酸っぱくてちょうどいいですね。いや、美味しかった。ごちそうさまでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ごちそうさまでした。じゃあ明日は7時半に朝食で。あ、お願いします、ね、はい。はあ、もう食いした。美味しかった。お腹いっぱい。おやすみなさい。